あの野球のね、このいわゆる一塁二塁三塁よりホーム、これダイヤモンドって言いますから、そこを回るリレーということです。そうなんです。4名で走っていただくんですが、コースはご覧のようになっております。どう、はい、モニターご覧ください、東軍の第一走者は一塁から、はい、そして西軍の第一走者は三塁からスタートです。そしてスタートいたしますと、はい、両軍半時計回りにバトンをつないでいきまして、最後の走者が先にセンターステージにあるバットを取った方の勝利となります。あ、じゃあお客さんの近くを走って。そうなんです、ね、間近を。あら、ファンにはたまりませんね、これね。で、早く取った方だけが得点ということですから、はい、先ほどみたいにどっちも点数が入るというシステムじゃないんですよ、皆さん。なるほど。どちらかが必ず0点となってしまい、どちらかに必ず得点が入る。これは激しい戦いになりそうですね、はっきりと勝敗がつくような続いてのルールになっております。はい、さあ、それではですね、ちょっと移動しながら移動しましょうか。両キャプテンに出場メンバーを発表していただきましょう。さあ、誰が走るのかな、ね、え、さあ、誰が走るかによるよね。じゃあ発表しちゃってもいいですか。はい、東軍の出場者から発表してください。は第一走者、SK48 熊崎遥香。熊ちゃん、熊ちゃん、頑張れ。熊ちゃん、熊ちゃん、いけ。第二走者、熊ちゃん、AKB48 向井地美和。頑張って。大丈夫、もうちょっとスポーティーな格好に着替えてきてるね。はい、はい、第3走者 SKE48 ソーダサリラー。おーい、いけー、ファンを使ってこい。いや、さあ、そしてそして最後アンカーね。アンカーは AKB48 宮崎美穂。おー、さあ、あら、もうボルト、ボルトの感じになっちゃってね。そうですよ、この4人で行かせていただきたいと思います。だいたいね、ボルトの真似する人は足が遅いっていうのが決まりなんですよ。ミャンはちなみに、あ、大丈夫ですか、50m10 秒ぐらいらしくて、うん、10秒台、50m10 秒台ってボルトが 100m 走るより遅いんですね。そうなんですよ、すごいですね。どうなるかな、大丈夫かな。でも絶対勝ちたいですから。絶対勝つ、はい、絶対勝つにしてはアンカー遅いけどね。いや、頑張れ。さあ、でも西軍のメンバーですよ、問題は。そうなんですよ、気になるのが西軍のメンバーなんですが、マヨネさんが、あら、はい、マヨカートの2人代わりに、私が発表したいと思います。よく六本木、あれ、運転してない、あの、第一走者は NMB48 の白間美瑠さん。おー、おミルちゃん、はい、今登場しました。あ、いるね。第二走者は HKT48 松岡花ちゃん。花ちゃん、あ、いるね、いるね、頑張って。おー、やってるね。第三走者は速そう、速そう、NMB48 須藤リリカさん。おー、さあ、そして、そしてアンカーはアンカー HKT48、うん、宮脇さくらさん。あれ、ザキムさん、いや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 、もうダメでしょう。ありがとうございます、いただきました。いや、東軍の勝ちでしょこれ。ありがとう。いやいや、さくらはだって運動会でね。そうなんですよ、我々ね、いや、我々運動会2回しかやらせてもらってから分かりますけど、あの方絶対無理ですよ。それでは予選第1組のスタートです、ね、笑いに走りましたね、やっぱ西井はね。どうにか会場を笑わそうみたいな感じですか、これ。負けませんよ、本当に。でも負けちゃったら本当に0点ですかね。あ、あ、ほらほら、見てください、後ろからチーム4八つ墓村と言われたあの走り。今日も見えるんですかね。大丈夫ですかね。今回は自信があります、はい、もしかして、はい、なんかあれですか、練習してきたとか。トレーニング、練習、あの、イメージトレーニングをしてきました。はしてないのね。練習はしてないんだ。でも自信があります。いや、でもあの走り方怖いですからね。いや、でも後ろからなんかね、本当にお化けが追いかけてくるかのような映像ですから今。危機迫るような。そうなんですよ、手をこう伸ばしちゃうんですよね、このこういう走り方。
それさえ直れば早いと思うんですけど、まあこれは多分東軍の勝ちじゃないでしょうか ね。いやただ宮脇さん毎回ミラクルを起こしてくれてますから、あそっか、何かあるかもしれませんね。もしかしたら抜くかもしれないと。楽しみですね。まあ、間違いなく白熱の戦いになるんですけれども、はい、ここで一つですね、来るんですね、はい、うん、そうなんです、あのアリーナのお客さんはどうぞ座って、うん、観戦してください、うん、座って、はい、そうなんです、あの後ろの方が見えなくなってしまうので、なるほど、どこ走ってるかちょっとわからない、ありがとうございます、お願いしますね、俺はこれが座ってるんだって言い張って立たないでくださいよ、俺は昔から座るっていう時はこのスタイルなんだみたいな言い方はやめてね、ちゃんと椅子に座ってくださいね皆さん座ってくださってますね、そうですね、はい、まあ、話の分かる方々がもうばっかりですから大丈夫です、そしてアンカーの方が最終的にこちら中央に走り込んできて、はいはい、あのフラッグを取った方が勝ち、なるほど、ですからね、審判の方もスタンバイしてくださっておりますから、 あの方が最終的にここに来るんですね、あの走りで、そうですよ、怖いですね、ちょっとど真ん中で披露してくださいますからね、楽しみですね、足の速いゾンビみたいな走り方しますからね、さあそれでは早速参りましょう、はい、東西対抗ダイヤモンドリレースタートです。さあどうだ、うん、位置について、さあ皆さん応援、声援で声援を、よーい、さあ頑張れ、さあ行ってますよ、頑張れ、さあどっちが早いかちょっとわからないけど、ちょっとわからないですけど、さあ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 、皆さん応援してくれ、さあみんな応援して応援して、どっちが早いんだろう、多少声援とか早いかな、西軍の方が気持ち早いですね、はい、さあ西軍が第三走者が終わって、最後東軍がちょっと遅いですね、さあアンカー入りました、どうだ、出るか、出ました、何ですかこの走り、何ですかこの首の伸び、右側の首の伸びは何ですか、あれなんで右に、さあどうだどうだ、さあここから中央に来る、さあどっちだ、西軍がまさかの、まさかの西軍の勝利、あらー、いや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 、そして今東軍が到着ということで、いやちょっとまさかの宮脇さん勝ちましたね、チームプレーって素晴らしいですねいや、まあ、チームプレーって感じじゃないけどね、一人一人走るやつだからね、いやでもその助けをつないだという、はい、やっぱみんなの分頑張ろうみたいな、い西軍の力になれてすごく嬉しいです、ちなみに寝違えて首が動かせないわけじゃないですよねいつも通り走った、いつも通りですけど、なんかこう右側がピーンと張るんですよねなんで、走り方はいつも通りでしたけども、バトンタッチがうまくいかなかったから、どう、なんかどっかでもたついてなかった、ここです、うん、ここです、すいません、ここ、いや落としちゃったの、落としちゃった、落としてはないんですけど、ちょっと、うん、カメラマンさんとのトラブルがあら、ちょっと裏方へのクレームはやめてもらっていいですか、あらららら、もうカメラマンさん撮ってくれなくなりますよ本当にね、技術さんとかにはいいこと言っとく、ちゃんとね、お願いします、カメラマンさんのせいじゃないよね、全然違います、はい、ありがとうございます、カメラマンさんあってのテレビでございますから ね、 ね、いやそっか、なかなかこうね、もうむ難しいというか走り慣れないもんね、ああいう間をね、